おはようございます。2012年5月24日木曜日6時5分が6分になっちゃいました。おはようございます。なんか晴れが結構続いてですね、空気が結構乾燥してきてるかなという感じです。ここ清丹波町ではほとんど全然ですね、何日ぐらいだろう、もう4日5日ぐらい雨が全く降ってなくてですね、カラカラです。カラカラになるとですね、畑がカラカラになっちゃってですね、なかなかこう大変なんですけどね。うちの前にもまあちっちゃな畑があるんで、土がカラカラになってるんで水やりをしないといけないようなものがいくつかあってですね。なかなかね、その辺が面倒っちいなと。で、種まいても、発芽しないですね。雨降らないんで。まあ、何を言ってるのか全然 IT な話じゃないですけども。さて、今日はですね、IT メディアニュースから見ていきたいと思います。ピックアップするのはこちら。デスクトップ PC に内蔵バッテリー NEC 節電機能付きモデルということで、ノートパソコンにはね、バッテリーがくっついてるんですけども、今度デスクトップのパソコンにもバッテリーを入れてですね、最大 3.1 時間稼働可能な状態にするということなんですけど、まあ、これね、NEC のサイトをちょっとよく見ると、まあ、こちらなんですけども、ここに書いてあるのがですね、ピークシフトをメインにどうも考えているところがあってですね、あくまでも電源はですね、デスクトップのパソコンに電源を供給すると。モニターには電源供給はしない形なんですね。まあ、とはいえ、それでも、やっぱりデスクトップパソコンってかなりパソコン本体の電源消費ですね、消費電力ってかなりでかいんで、で、まあ、夜中に充電をしておいて、で、日中、電力消費の大きい時間帯にバッテリーで駆動させると。いう形を取ろうということなんで、まあまあそれはね、それで意味があるんじゃないかなという気がします。で、それとですね、あとは万が一停電っていう時にこのバッテリーを使って休止状態にするということを考えていて、で、だから万が一停電しても、その、使ってた作ってた途中のドキュメントとかね、そういうのもデータが吹っ飛ぶことなく、で、また特にね、ハードディスクに書いてる途中とかで電源がバツッと落ちると、そのハードディスクのファイルがぐちゃぐちゃになったりするというね、アクセスできなくなったり、最悪本当にアクセスできなくなるということも起きるんで、そういうことがないというのは非常にね、よく考えられてるなと思います。まあ、バッテリーの後つなぎ方にもよるんですけども、多分ですね、サージ電流とかそういうのにも対応できるんじゃないかなと思うので、夏場ね、ゲリラ雷雨とか言われてますけども、ああいうそのいきなり雷とかで、瞬電とかサージ電流とか言われる電圧が不安定になって、一瞬こうね、明かりとかがチカッとするような時とかあるじゃないですか。ああいうなのが起きた時に、やっぱりこういうバッテリーを積んでるか積んでないかっていうのは非常に大きいんですよね。ノートパソコンがああいうのには強いのはバッテリー積んでるんで、大丈夫なんですけど、電圧がこう不安定になると、デスクトップはなんかチカッとなんかしたなと思ったら、その後なんかマウスが全然反応しなくなるとか、キーボードが全然反応しなくなるとか、そういうことが起きるので、その危険性もですね、あるので、考えるとやっぱりもうデスクトップにもこういうバッテリー搭載って、標準にしてってもいいんじゃないのっていう気もします。まあ、とはいえね、バッテリーって値段がまだ少々高いので、おそらく、プラス1万円ぐらいになる可能性はあるんですけども、まあ、これも普及してくることによってだいぶ違うのかなと。まあ、あとはよく言えば、このバッテリーをですね、簡単に交換できるようにしといてほしいなというのがあります。
このバッテリーね、こういうあのピークシフトの使い方みたいにやるとバッテリーの寿命っていうのは結構早くなくなるので、あの充電しては使い充電しては使いを繰り返すので、そうなるとあのバッテリーの寿命がかなり早くなくなっていくので、その辺も考えるとその交換できるようにバッテリーをこう取り替えれるような形、簡単にできるノートパソコンみたいにこう外したりつけたりがこうできるような形にしたりとか、で冬場はね別に使わなくていいんでそれをこう外しとくような形、まあ外しとかなくてもいいのかもしれないけど、そのあまりその充電したり放電したりっていうのを繰り返さないような形とか、なんかその辺が工夫できればいいんじゃないかなという気がします。まあゆくゆくはねこういうものもなんかコネクターとかその形状とかね、形とかが標準化されていって、どこのメーカーのものでも同じようにこうガコンってこう差し込めるというようなバッテリーになっていけば、もっと値段も安くなるし使い方もね、いろいろできるんじゃないかなと思うんですよね。その充電するのとその、使うのとは別みたいな形にして、1個で例えば2時間ぐらいしか対応できないんだったら、それをいくつかこう充電してね置いといて、こう取っ換え引っ換え必要なやつにこう持っていけるとか、なんかそんなことができたりすると非常にいいような気がするんですけどね。まあこういうものは出てきて、ね、テレビとかいろんなあの他のハードディスクレコーダーとかね、いろんなものもこういうあの対応していくとだいぶいろんなピークシフトができるんじゃないかなという気もします。ちょっとこれはね面白い動きなんで、期待したいなと思ってます。さて、そんなところで6時13分になりました。今日は木曜日ですね。ということですね、まあ昼間がね結構温度高いんで気温が高くなるんで熱中症とかに気をつけましょうとか言い出してるんで、まだ5月、下旬ですけども、ぜひその辺の対策と、あと紫外線がね意外とこの時期強いので、それも結構目に負担がかかってたりとかするんで、気をつけましょう。ということで今日も元気にやっていきましょう。ではまた。